そうですね。この鉄則をかかんかん。あれも入れてんな、こっちもてん。そうか。そうですね。これをちょっと。そうそう。こう回ったっていうこう、そしたらこう。そうそう。このポンコで固定しました。このようにします。このポンコだから通過します。これで接触不良はなくなります。皆さん、コッシーをパッパッとつけて、すぐあなたとお試した。線を固定する。そうそう固定します。そうすれば、こっちで、さあ、真空ファックスの使い方をお話ししましょう。機械は机の左の方に置きましょう。そしてコードの先を電気のコンセントに差し込んでください。